続きまして6来るぞ重心化会ということでこちらご覧ください。大家は天下を束ねる子なの。悪意を向けたらお仕置きですよ。重心化会となります。いやまた可愛い表情になりました ね、 可愛らしい。周りにあるものもね、ねなかなか可愛らしいものが浮いていたりしますが、はい、はい、こちらのイラストですけれども大元気さんなんですけど、うん、秦の初代皇帝となる芝園のお母さん で、うん、で芝生の奥さんという女性なんですけれども、うん、まあ、あの SS ボイスでもね先ほどね、はい、坊やって言ってましたけれどもね、うん、はい、こちらね夫の芝生が結構敵が多いというような人物だったために、自分だったりそのお子さんをね守るために身の回りのあらゆるものに武装を仕込んでいると、うん、でこちら周りにねいろいろあると思うんですけれども、これお子さんのね遊ぶねロッキングトイか乗ってねゆらゆらするようなこちらのおもちゃにもこう砲撃をね仕込んで、あ、なるほど、撃っていると襲撃に対応してるというようなイラストになっています。でもなんか可愛らしさもあっていいですね。ね、なんかちょっと嫌な顔してますもん ね、うん、ね嫌そうな顔ね、うん、はい、といったような大元気なんですけれども、はい、ステータスの方を見ていきましょう。こちらです。貫通&ゲージの超攻撃型ですね。はい、はい、こちらのキャラクターまずアビリティ見ていきますと、うん、重心化からマインスイーパー M が追加になっていまして、うん、でアンチ魔法陣とアンチ転送壁そしてコネクトスキルの超アンチワープと合わせると4ギミック対応になりまして、うん、使用範囲広くなりましたね、うん、またですねレーザーバリアキラー持ってたんですけどこちら L に一気に L に、ね、なりましたので、レーザーバリ持った敵にはさらにダメージをアップできるんじゃないかなと思います、うん、なんか殴りとかもね強そうですね、強そうですよね、うん、でさらにコネクトスキルで友情ブースト追加になってますのでね、攻撃型、はい、ちょっと見ていきたいですね、超攻撃型でどんな感じかと言いますと、うん、超強衛星弾4こちら変わらず持ってまして、うん、で副友情コンボがガラッと変わってランページウォールボムになっていますね、うんうんうん、はい、こちら無属性友情ですし、うん、誘発もできますので優秀、はい、かなり汎用性高い感じになっていますね、はい、で友情ブーストもあるしと、うん、いったところで超攻撃型ですし威力期待できるんじゃないかなと思います。はい、はい、そしてストライクショットですがこちらは重心化の時と同じものになっていますが、うん、ターン数がですねちょっと短くなってまして、もともと14プラス8ターンだったのが12ターンプラス8ターンと早く打てるようになってますので、こちらも使い勝手がねアップしてるんじゃないかなと思います。はい、はい、使ってみたいですね、うん、はい、そんな大元気の解禁日ですがこちらです。10月1日火曜日12時よりとなっております。皆さんチェックしてみてください。